どうも、ソガです。スーパーマリオ RPG やっていきます。今回はこのビーンズバレーからやっていきましょう。あー、ここ懐かしいな。これこのハッチがまだめっちゃめんどくさいよな。この動画はスーパーファミコン版スーパーマリオ RPG を当時何週もプレイした動画主が懐かしさに浸りながら全力でネタバレしつつまったり遊んでいる様子を垂れ流しています。以下要素が含まれますので苦手な方はご視聴をお勧めしません。ネタバレ、当然のように測れるご情報、当時何周もクリアしたとは思えないクソプレイ、合意と見てよろしいですね。それではお楽しみください。はい、なんでまあ何考えてるのしつつ隠れ宝箱を取りつつやっていきましょう。隠れ宝箱この辺りだったかな。あれ違うね、ここか。蜂でした。ああ、ここか。ほい、この奥に進んだら、そう、ここに謎のなんかしぼんだパックみたいなのがおるんやけど、ここにおるトンダリアがこいつらに順番に水を与え始めます。なんでこの育ったパックフラーを倒すことでこの全部の土管が入れるんですが、この中の土管の一つだけすごく大事な土管があるので、まあちょっとそこを、まあ、全部このフラワーをまずどけましょう。お、ピーチおめでとう。いやでもこの感じやっぱあれやな、最大レベル30っぽいな。まあそこも変わってないか。よし、じゃあ一掃したんで順番に入っていきましょうかね。まあこれ土管1個入ったら復活したような気もするけど、まあその場合はまた片付けます。じゃあまずはここやな。あ、やべえ、こいつのこと全然忘れとった。いや、なんか宝箱のやつがおるなっていう記憶はあったんやけど、ここだったか。マジか、急すぎたわ。はい、ただこいつ何くれたっけな、なんかそんななんか特別絵もくれたっけ。なんかあんまり印象に残ってないよな、ここの敵。あ、でもこの魔人ブーみたいな、魔人ブーじゃないわ。あの魔法の何、ま、ランプのせいみたいなのは記憶にあるわ、見た目が。おい、もっくん、何考えてんの。やっと出れたよ、あんたらのおかげよ。あざす。せっかくやけんここのタイミングでマロー。マロがちょっとヨッシーのクッキーを使いましょう。ほい、ただ聞くかな、モックン。あ、やっぱダメか。なんかそうね、あの勝てるやつだったら多分ヨッシーがパクッとも食べてそのまま消え失せるっていう流れになるはずなんやけど、聞かん場合はさっきみたいになんか無理でっつってなって引っ込んで多分ヨッシーのキャンディーを落としていくんですね。ヨッシーのキャンディーって何やったら、一目100回復しますか。オッケー、まあ、とりあえずまあ生き返って。やばい、効かんのかい、やっぱ。え、こいつ強い、あ、強いけどもう瀕死や。よっしゃ、やべ、また出してきやがったこいつ。どうしよっかな、スーパー、やっぱジャンプ効かんかった気がするよな、なんだべって。うわ、キラリ流星群や、やめろや。いや、ついよ、なんだべ、ついよ、こいつなんだべマジで。おっしゃ、ただこいつはこいつでべっこ倒さんと消えないんで、マーリオ前は。
今回はやられてしまっても最後に全員復活するけん、ちゃんとみんなに経験値が入る仕様になってるら、なっとりそうやけどな。おっしゃ、何もらえる？あ、何ももらえんのか。だけんかこんなに印象薄いん。ふっざけやがって。おい、オッケー。まあここはこんぐらいかな。あ、復活してない、ラッキー。じゃあ順番に行こう。ここの隠した宝箱はこの辺り、オッケー。はい、オッケー。あれ、これもなんかルーレット失敗したらあいつ出てこんかったっけ、宝箱のやつ。ちょっと一回さっき回復しよう。やったわ。さてここはただ単に、あ、ここもルーレットか。ちょっとルーレット頑張ろう、目押し。うーそー、あー、よかった。で、ここが確か大事だったんですけど、さっきこっち入ろう。あ、そんなことなかった。こっちが大事や。はい、というか、さっきにこっち入ろう。あー、ここもルーレットか。ちょっと頑張りたいな。うー！オッケー。あ、そっかそっか。だけん、キノコを揃えたら、あの、キノコの、効果がやられて、フラワー揃えたら多分フラワーポイントがその場で回復して、で星揃えたらコンペイトか。はい、じゃあ最後ここはめちゃくちゃ大事な土管。この奥におる、あー、うち、よし、この金色のワンワン、まあ、とりあえずこいつをやっつけましょう。うわー、ワンツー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 、いくぞ。あれ、意外と弱い。何考えてんの。え、めっちゃ可愛いやん。めっちゃ可愛いやん。これをボコボコにするってすごい心痛むわ。痛っ。よし、さて、ということで、この今、黄金色のワンワンを倒した。多分、これ、ここのなんか方法みたいなの、どっかで会話したら手に入るのかもしれないけど、まあ、覚えてるんで。ほい。ほい！これで出てきたこの場所。ここからとある場所に行けます。まあ、一旦さっきちょっとそっち行きましょう。もうフィールドの外に出てしまうんですけどもね。はい。クラウンカジノっていう。あの、ブッキータワーで、クラウン兄が、話しよった、弟がカジノやっとんやって言ったのがここになります。まあ一旦ちょっとこのクラウンカジノはこのビーズバレーのボスを倒して済んでから最後行こうと思います。おい、じゃあ戻ってきたんで奥行きましょう。このまま奥行ったらもうボスだったかな。オッケーオッケー、来た来た。この今トンダリアがめちゃくちゃ一生懸命見せるこのなんか何の変哲もないパックフラワー、こいつが今回のボスです。つぼみ、これちょっと一旦何考えてるのやるか。大丈夫やんな、イカの足みたいにつぼみ一つ一つにない、こわっ。おい、ランランラン。突然だけど水をまく時間よ。はい、まあこのパックンフラワーはなんかこう段階を持っていきます。あの飛んだりやが余計なことしかせんけど、ちょっと一旦これもつぼみやっとこうか。もう念のためな。怖いけ。大丈夫かな？もうつぼみはつぼみってことで大丈夫かな？
あ、いって。はい。さあ、来るぞ。枯れないようにたっぷりあげるとランランラン。で、この飛んだり合い、実はここだけじゃないよな。この後も何回か、あと何回か登場します。よし。どうしよう、これ雷効くかな。ちょっと雪やコンコンやりましょうか。まあ、パックフラワーなんで、確かファイヤーめっちゃ効くんですけど。どうしよう、これで無効だったら。あ、オッケーオッケー。あ、弱点なん。さあ、これでこのパックフラワー、最後の最終形態になります。おー、来た来た来た。さあ、やるぞー。これ、クイーンフラワーはどうなんねやろな。ちょっとスーパーファイヤーもやってみようか。まあ、これ一回だしにゃんでしょ。弱点じゃない。ほんだらあれか、雪やコンコンが弱点臭いな。大丈夫やな。つぼみはもうつぼみのままやろ。信じとるで。何考えてんの。水もらってすくすく花の命短し。あー、来たー、桜吹雪。強制キノコが両端二人かな。これも復活するまで待たない関係な。まあええわ、雪は今後行きましょう。強いな。これ両サイドはもう一回やられたら復活せんかったはず。なんか今までのそのボスのオプションとしては。はい、ちょっと一回回復しよう。いや、キキノコになる。しくってやんの。じゃあもう一回雪やコンコン行こう。やべ、フラワーポイントなくなってもうな。でもあとちょっとかな、クイーンフラワーも。もうマロはね、安心バッチのおかげでな、もう変身系は何も効かんけんな。変身っていうか状態異常系か。さあ、オッケー。今回はマロが一生懸命頑張ってくれました。やったぜ。あらあらあら、クイーンフラワーがやられてしまった。このままではマルガリータ様に怒られてしまうっす。マシュマロの国には誰も入れてはならぬと言いつけられていたのに、どうしよう。リアクションが可愛いな。逃げちゃうっす。お、出てきた。読みましょう。よく育つ種だそうだ。持ってきます。これがあれですね、ローズタウンのじいさんにあげるやつね。で、肥料はもっともっと先にならないと手に入らないんで、まあまだまだ。よし、じゃあ行きましょう。はい、なんと。おお、なんとブロックから豆の木が生えてきた。豆の木に登りにはもう一回ブロックを叩いてね。まあ、ちょっとあのフィールド行けるようにしときたいんで、ちょっと登りはするんですけど、この後はクラウンカジノ行きます。豆の木、まあ一旦な、また今度な。はい、ということで、じゃあクラウンカジノに行きましょう。久しぶりにクラウン弟に会えるよ。クラウン弟もなんかミニゲームみたいなの確かあるんよな。あれってどうなるんやったっけな。何回かできたらあれもええんやったっけ。はい、こんにちは、持っとるよ、どうぞお入りください。これあのクラウン兄からのカードもらってなかったら入れてもらえません。よ、久しぶり。
私とリメンバーゲーム、そんな名前やったっけ。まあとりあえず1回ずつ遊ぼうか。説明聞きます。ちょっとここら辺のゲームどんなんだったかちょっといまいち覚えてない。リメンバーゲームはマリオさんの記憶力がもう一番やばいやつやん。それ私がマリオさんや皆さんのお顔が書かれた10枚のカードを表を上にして並べます。3秒後に全てのカードを裏返しにしますので、それまでに皆さんの位置を覚えてください。その後私がマリオさんのカードはどれなどと聞きますので、これだと思うカードを選んでください。選んだカードが正しければマリオさんの勝ち。3回連続で正解したら景品を差し上げます。1回でも間違えたら最初からやり直しです。やりましょうや。遊ぶ。ただな。カードを少しだけ見せます。覚えてください。はい、覚えました。覚えましたよ。はい、ここ OK あたりです。あ、そんな感じで出していくん。じゃあGのとかマロか。こここんな簡単やったっけ。なんかこんなんじゃなんかブラックジャックとかだった気がするんよな。確かなんか普通にカジノにあるようなゲームをやらされた記憶ないけど、もともとのやつ。これ何、まあ、一旦もういい。何をもらったん。なんかもらったっけ。わからん、わからんけど確かブラックジャックだったはずなんよな、もともとのは。はい、こんにちは。スロットマシン、これは前の通りかな。まあちょっとこれ聞いたら何もらえるか教えてくれるかもしれんけんね。スロットマシンは3つの絵が現れて回転を始めます。叩くと1つずつ絵の回転が止まります。3つとも同じ絵であれば景品を差し上げます。はい、あれでもここのカジノ全部ただやったっけ。はい、遊ぶ。これ全部ちゃんと揃えてみたいな。オッケー。昨日、じゃあ次フラワー揃えよう。うーわ惜しい。おじいちゃん。オッケー。ハニーシロップね。はい、じゃあ次星、最後星のほう。オッケー。何もらえるん。ああ強くない、そういう系か。まあいいっす。はい、じゃあクラウン弟お待たせ。ちょっとスロットに夢中になったわ。いやーマリオ久しぶりだな。ここはオイラの経営するカジノさ、楽しんでいってくれよ。あれ、ああそうやんな。そういやブッキー様の花嫁探しどうなったのかな。あれちょっと待って、君ミニゲームあったよ。あ、来た来た来た。暇だな。そうだマリオ、オイラとあっち向いてホイをしようぜ。せーの、あっち向いて L を右か左に倒してね。右、オッケー。おー引っかからなかったか。オイラの負けだな。じゃあこれやるよ。これも確か勝てば勝つほど何回か勝ったら何か手に入るんだったかな。まあ、ちょっとやろうか。はい、左、あーはははは、い、オッケー、はい、オッケー。兄貴と一緒やな、くれるもん。おいお前左しか選ばんな。でもこれずっと右やったら、おいおいおい。おお、ちょっと待って。ああ来たわ、なんか危ねえ。もうちょっと途中から虚無になっとったわ。危んな。あ、百姓か。あ、百姓したんや。じゃあマリオ、あんたの百姓を記念してこれあげる。スターの卵もらった、よかった。まだやるかい。もうやりたくねえわ。お前もそう思ってるだろ、クランブロス弟。ようやっと解放されるって内心思っとんやろうな。もう
もうマリオには二度と言わんやろうな、暇だなーって。私途中ちょっと眠りかけたわ。危な、なに、これか。何度でも使える攻撃アイテム。使ってもなくなりません。よし。サンキュー。もう来ねえよ。疲れた。ちょっと疲れたな。もしじゃあ今回はここまでにしますかね。はい。ということで、じゃあ次回は空の上だったかな。あ、まだビーンズバレーの奥まで行かないかんね。オッケーオッケーオッケー。雲の上だったかちょっとごめん、フィールド面忘れたんですけど、じゃあ次回はそっちからやっていこうと思います。今回はここまで、お疲れ様でした。